おはようございます。あ、今日はですね、2017年6月の15日、半分終わったね、6月が、昼間の、14時42分です。よろしくお願いします。おはようございます。今日もよろしくお願いします。こんにちは。どうもどうも、幸子さん、こんにちは。よろしくお願いします。おい、ワドツー、にゃ、おはよう。ワドツー、体調だいぶ良くなった。足ね、ストレッチを始めたところかな、揉みほぐして。痛みはね、もうだいぶ取れたけどね、カッチカチに左足が固まっちゃったんだよね。だからそんな感じ。ソソさんいらっしゃい。こんばんは。あ、こんにちはか。もう癖だよね、こんばんはって言っちゃうのは。癖になってる。いつもありがとう。いらっしゃい。楽しんでってください。うん。でもね、まあ怪我した後とかって筋肉硬くなるから、まあしょうがないかなとか思ってて、大丈夫だよ、大丈夫大丈夫。テルももう歩けるんじゃないかな。足だいぶ良くなってきてると思うよ。だいたい1週間ぐらいに治るもん、打撲とかだったら。仕事サボってんの、お前には。またつい何サボってるって、外回りかなんかなんかな。サボれる仕事なの、羨ましい。まあね、いつも気張ってたら大変なことになっちゃうからね。程よくいいパフォーマンスを発揮できるようにすればいいんじゃないかな。わだつどうも、まったりやってこうね、雑談をね。なんだろう、パソコン調子悪いの。旅配信って何人になってるんだっけ、リア突人数が77人か。933人。23人か。23人。ガソリンスタンド一回家に帰ってきていろいろ。何？家に帰っちゃったんだ。ガソリンスタンド、俺も働いてたことがあって、あのセルフのガソリンスタンドだったんだけど、そこでね、あの深夜やってたね。結構長く続いたかもしれない。1年半ぐらい続いたような記憶がある。多分人生で 2,3 番目に長いアルバイトだったかな。はい、やぬんなき、いらっしゃい。わどつー、いらっしゃい。テルジョンビン誕生日会、いや、あのね、誘われてたんだけど、ちょっと行こうかどうか迷ってるんだよね。なんかさ、ほら、リスナーさんの主役テルじゃん。で、あんまり行くと邪魔になっちゃうかなとか思って迷ってるんだよ。行ってもいいかどうか。ほら、あの主役はあくまでテルだけどさ、俺のこと嫌いな人もいるんだよ、リスナーさんで。だから誘われたの、実は別のリスナーさんに。明日誕生日テルの行かないっつって、どうしようかなとか思って。足の痛みはね、だいぶ引いた。夏はどつ、猫はどつ。今のスタンドがかれこれ今年で10年目。すげえな、10年もやってるんだ。人気入ってるね。あ、そうなの。じゃあ行こうかな。うん、誕生日プレゼントタバコでいいかな、どう思う。タバコワンカートンでいいかな。行こうかな。顔出そうか。風船プレゼントありがとう。タンプレっつってもあいつ稼いでるからな。ヨンベこんにちは。あぬんなき風船2つありがとう。何でも嬉しい言ってた。あ、じゃあ行こうかな。タチヒコはどつー。お疲れー。
じゃあ、何時からなんだろう、誕生日会。電話してみようか。電話出るかな。電話してみるわ。ちょっと待って。青山、青山。青山。タンプレ、いや、まあ、ねえ。あ、じゃあ、テルサンビンだ。テルサンビンと。電話してみるわ。あれ、たまいいの？お疲れい。お疲れ。お疲れ、今日誕生日？今日誕生日。おめでとう。誕生日会何時からなの？8時から。8 時から。顔出していい？あ、了解。タバコ何吸ってんだっけ？タバコ、メビウスのオプションの8。メビウスの何？オプション。オプションね。の8ね。8ミリ。OK。じゃあ、カートン持っていくわ。ありがとう。いや、じゃあ、後で8時に行くわ。はいよ。歌舞伎？歌舞伎歌舞伎町？オッケー。あ、オッケーオッケー、後で行く。はいよ。あ、はいはい、じゃあねー。メビウスのオプションの8だって。メビウスのオプションの8。オプションってなんだろう。じゃあ、夜の8時に後で顔出すわ。長居するかどうかわかんないけど。メビウスのオプションの8。おお、みずきちゃんいらっしゃい。ハートじゃない。風船ありがとう。みずきちゃんおはよう。みんな仲良くしてきて。仲いいよ。東さん。はい、どうも、みーちゃん。あ、バーガーありがとう。いらっしゃい。楽しんでってね。仲いいよ。全員。メビウスのオプションの8。メビウスのオプション8。メビウスのオプション。メビウスのオプションの8って言ってたよね。カイホー今入院してるよ。もこもこさんいらっしゃい。小雪。オッケーオッケー。小雪。リスナーとも仲良くして、リスナー奪ってきて。いや、そういう考えはないよ。あのね、リスナー奪うっていうかね、まあ冗談で言ってるの分かんだけど、リスナーさんってね、結局面白かったら見てくれるし、つまんなかったら見ないっていう関係が一番楽なんだよ。だからね、変に売名しに行くと良くないんだよ。髪色いい？そう。おい、サボちゃんいつもありがとう。ワダツー。風船10個ありがとう。バガありがとう。富田いらっしゃい。ワダツー。和道さんの代わりにシャンピンにケーキ送っておこうか。ケーキ。ああ、じゃあ和道からって。サボちゃんが誕生日ケーキ。ああ、じゃあ一発やってきたよ。ありがとう、サボちゃん。ちょっと見てよ。ちょっと和道貧乏だから和道の分誕生日プレゼントって今やって。やってやって。助かるわ。ああ、嬉しい嬉しい。青山も仲間だからさ。友達だから。ありがとう、サボちゃん。ありがとねー。和道貧乏だから私が立て替えって言っといて。サンキュー、サボちゃん。優しいじゃん。気使うね。久々に、お、安いじいじ、久しぶり、和道2。楽しんでて。
まさかどうすればいいんだろう。ねえ、助かるね。うん。一週間ぐらいプチ旅行行こうかなとか思ってんだけど、どう思う？なんかプチ旅行こうと思ってるんだよね。どっかに。なんかいいとこないかな。っていうのも、次の予定が23日に、便所太郎さんと、一緒に、捨て頃の、なんか、お疲れ会みたいなのをやるんだよ。だから、一週間ぐらいあるから、歩いてどっか行こうかなとか思ったんだよね。あ、そうなの？そうなんだ、野生児。うん、明日、うん、プチ旅いいよね。だから攻めるんだったらどの辺がいいかなとか思って迷ってるんだよね今。そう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 。あ、誘われた？立ち寄こう。うん。俺あとね、本当にね、マジで俺これ変な言い方誤解されたくないんだけど、俺立ち寄こうを来年の捨て頃に出したいっていうのがあって、ただ、その、ネームバリュー上がらないと難しいっていうの分かってるから、立ち寄こうね、ブランディングしていきたいんだよね、この1年間で。だから、ちょっとね、立ち寄こうが本気で配信で、やりたかったんだったら、ちょっとね、協力するよ、俺。うん。うん。明日なんだ。オッケー。海外は日本の旅が終わってから海外に出るって言ってるんだけど、ちょっとね、アメリカに行きたいんだよ、俺。っていうのも、どんな占い師に、すっごい有名な占い師知り合いにいるの。なんだろう、宝くじで億万長者2回当ててる人が知り合いにいるの。テレビとかに出てる有名な人なんだけど、宝くじを2回億当ててるのね。で、その人に話聞いて、その人に占ってもらったんだけど、一回人生で22の時に人生の転換期が起こるから、その時にアメリカに行きなさいって言われてんの。西。西の国に行く。で、アメリカでいいって言われてて。で、極端な話も空港から降りるだけでもいいって言われてんの。で、その人に金困ることはないって言われてて。ただ、運気、これ本当だからって言って。うん。そうそう。そういう風に言われてるから、どうしても22の間にアメリカに行きたいっていうのはあるんだよね。だから突発的にちょっとアメリカ旅行行くかもしんない、俺。験担ぎで行こうと思ってるから。うん。いや、極端な話、アメリカだったらどこでもいいんだって。日本から西の方角の国に行くと運気が上がるって言われてて、オカルトなんだけど、その人は結果出してる人だから、うん。そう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 。行ってみたいんだよね。なんか、それでさ、行かなかったら後悔するの嫌じゃん。どうし、アメリカ行くことは別に悪いことじゃないし、人生経験になるから、うん。俺は行きたいんだよね。D ファントムいらっしゃい。アメリカ、カリフォルニアの方は、ホームステイしてたことがあって、ハワイじゃダメなんだって。方角なんだって、その人は。方位なんか中国のそういうやつ、なんて言ってたっけ、疫学だかなんだかっていうの、独学で、その人の経歴が面白くて、その人もともと、その結構でかい会社のプログラマーやってた人なの。で、プログラマーって、プログラミングをするのが仕事だから、その、非科学的なことって嫌いでしょ？プログラマーの気質の人って占いとか嫌いな人が多いんだよ。で、その人の話が面白いのが、もともと優秀なプログラマーだったのに、なんていうのかな、その、疫学とかのちゃんとした本を読んだんだって。そしたらこれってデータベースだっていうことに気づいたらしいの。なんだこれってあれじゃんって、占いってオカルトじゃなくて、ちゃんとそのデータベースになってるじゃんっていうことが自分なりに分かったらしくて。で、いろんなことを教えてくんのよ。例えばさ、みんなさ、干支って12種類しかないと思ってた、ない？みんな干支って持ってるでしょ？牛年とか。あれって、48種類あるの知ってた？これ結構、俺知らなくて。で、そういうのとかも全部教えてくれて。海ちゃん、ありがとう。捨て頃かっこよかった。ありがとう。ごめんね、負けちゃった。
そうそうそう。だから法医学とか全部独学でアレンジしてて。そうそうそう。あ、八王いらっしゃい。うん。だから、火の絵馬とか、なんて言うんだっけな、それ。だから、もともと、なんて言うんだ。干支って、占いに使ってたやつなんだよね。種類。知らなかったでしょ？十二しか知らないでしょ？でもね、十二支の他にいっぱいあるの。ほらほらほら、出てきた。もう単純に今、干支って検索したんだけど、ちょっと待ってね、今、キャプルから。なんだ。これ今、ウィキペディアで調べたんだよ。ウィキペディアに出すと、干支の中に、ここ、もう、突発的にほら、6種類と干支あるでしょ。ほら。すごい種類ある。60種類あるんだよ、干支だけでも。だからみんなが知ってるのは、ネズミとか牛とかだけなんだよ。この中にも種類があってっていう、そういうその方位とかもちゃんと勉強してる人で、これが一体何を指すのかとか、独学でやって。で、その人が面白いところが、占い師っていうのは他人の運命占うのに、なんで自分の運命占えないんだよっていうことに疑問を持つタイプだったの。要は占い否定派だったのよ、最初。プログラマーだから。ただ、そういう中国の古文書みたいなものを古本屋とかで読み漁って、データベースじゃんっていうことにだんだん気づいていって、で、何をしたかっていうと、じゃあ自分の運命変えるわって言って、自分の運命を完璧に占って証拠を出してみようっていう、なんつうの、そこがなんかプログラマーらしいじゃん。そう、周水明だ。周水明も勉強してんの。で、何をやったかっていうと、仕事を辞めて、3日後に億万長者になってんの。で、嘘だと思うでしょ。俺通帳も全部見せてもらってるし、テレビとかも雑誌とかも出まくってる人なのよ。その人。結構有名な人なの。だから、まっちゃんの番組に出てたよ。顔モザイクかかってたけど。で、その後に、もう1回当ててるんだよ。億万長者。2回やってんの、宝くじ。で、その後、株とかで40億まで資産増やしてんの。面白いでしょ？で、その人に言われてんの、俺は。そうそうそう。で、その人のここ10年の夢っていうのが、中国の、大金持ちのコンサルになることなの。200億の契約で。で、嘘みたいな話かもしんないけど、そういう世界らしいよ。もう専属の顧問の占い師っていう。200億とかで契約なんだって。お、クリボーいらっしゃい。お疲れ。チャッキーいらっしゃい。ワード2。で、その人に言われ、占い師とかね、結構霊能力ある人によく言われるのが、金つかむよって、ワードは。金に困ることは一切ない、金運超強いからって。で、40代がピークってみんな言うので、32歳が鬼門とか死ぬとかよく言われるのよ。だから、その人に占ってもらうのが30万くらいかかるんだけど、最低ランクがね、30万でちゃんとコンサルしてくれるんだけど、俺はタダで、知り合いだったからタダでやってくれたの、全部。で、アメリカ大陸に行きなさいっていうことを言われてたの、その人。だから行きたいのよ。面白いよね、なんか、そういうの。セドナが分かんないな。行った方がいいでしょ。それはね、なんかピンとくるんだよね。なんか行った方がいいなとか思ってて、自分でも。なんか別にアメリカ行くのは金かかるけど、お金高いじゃん。だけど別に行ったら行ったで、その分経験値は増えるし、もしプラスアルファさ、そうそう、30万がただ、知り合いだったから。どこでやってるの？その人はもう個人の口コミだけでやってる。要はお客さんに困ってないから、なんつうの？なんて言えばいいんだろう。口コミだよね、ほんと。お金持ちの間で、あの人の占いすごいよって言って、まあ、紹介で勝手に行ってる。行くなら西海岸とかいいかも。カリフォルニアで俺、あれだったんだよ。ホームステイしてたんだよ。
人生かけるっていうか、まあ、行って損はないかなとか思ってて。うん。セドナ、アリゾナ州なんだ。はいはいはい。何があるところなの？アリゾナは。アメリカはもう広すぎてよくわかんないよね。弟もホームステイしてたんだよね。なんつったっけな。あの、すっごい田舎の方。なんだっけ。拳銃とか庭でぶっ放せるレベルの広さを。なんつったっけな。超、超マイナーな州。うん。いや、もう極端な話、その占い師さんが言うのは空港を降りてそのまま帰ってきてもいいっていう。それで運気が変わるんだっていう。極端な話。だけど、もう降りることに意味があるんだって。俺はその言ってる意味はわかんないの。本当かよみたいな感じだったの。本当っすかみたいな。でも、いや、そういうもんだから騙されたと思って行ってごらんって。で、その40代が人生のピーク、その収益っていうの、富的なもの、要はお金とか、お金だけじゃないんだけど、君はお金に困ることないよって言われてて、アイダホじゃない。で、極端な話、降りるだけでもいいし、1週間ぐらい回ってもいいし、とにかく行けばわかるって言われた。行ったら変わるからって。うん、よくわかんないよね。だから滞在って言われてもピンとこないし。でも、俺は今年は行こうと思ってんだよね。旅を中断してでも、アメリカには行こうと思ってる。セドナはアメリカでも有名なパワースポットらしくて、有名人も。へぇー。あれかな？あの、インディアンとかいた頃、インディアンとかの名残があるのかな？うん。うん。まあ、行くとしたらどうなんだろうね。まあ、行ってみたいなとか思って、プラッと行きたい。お金どれくらいかかんの？アメリカ行くのって。俺さ、なんだろう、安く行けたんだよね。中学生の頃ホームステイしたんだけど、2週間ぐらいかな。うん。やっほー、なっちゃんいらっしゃい。人生金だからね。俺はね、そんなにあんまり金金してる性格ではないんですよ。あのね、この昨日の放送でも言ったんだけど、金って何かっていうと、世の中でめちゃくちゃ便利な交換券だと思ってるの。ただ、金で買える 99%、世の中にある 99% のものっていう、9割近くのものっていうのは金で買えるんだよ。だけどね、本当に価値のあるものとか、なんか、人間が欲してるものって金じゃ買えないと思ってる。だんだんね、若い頃だけなんだよ。物欲が減ってくるんだよね。うん。それね、綺麗事を言ってるんじゃなくて、お金は大事だけど、人生金とは思ってない、俺は。ハワイなら、ハワイじゃない。ハワイはダメなんだって。だっさ。ツアーで行くか個人で行くかでだいぶ値段。個人で行く予定だね。航空券は行く時期によって違う。はいはいはい。HIS とか、沢田さんのところ？うん。紙、もうずっと前からだよ。俺ずっともう3ヶ月ぐらいこの髪だと思うけど、お金はね、自由を買うものでもないと思ってる。そこはね、多分株ニートまだね、若いからだと思うの。あのね、違うんだよ。本当に自由なやつってお金にすら縛られないの。これマジだから。お金で自由買えると本気で思ってたの、20代とか10代で。経営したりとか金あった時期もあるんだけど、全然不自由だったの俺。だからね、金じゃないよ。お金は自由を買うものじゃないの。心って満たされないんだよ、お金じゃ。達成感とかあるよ。うん。あ、ダッサンブロックでーす。はい、さよなら。はい。西南になっちゃう、ハワイ。そうそう、方角の問題だから、アメリカの土地踏まないとダメなんだって。お金でどうにもならないものの方が俺は多いと思う。うん。例えばね、もう、極端な例で言うと、お金で買えないものって時間なんだよ。だから、金持ちがよく、お金よりも価値の高いものにおいての健康と時間をよく言うよね。時間の使い方にこだわってる気がする、金持ちは。うん。サンディエゴとか似合いそう。うん。どうなんだろうね。まあまあ、せっかく行くんだったらいろいろ回りたいけど。
どうなんだろうな。お金があれば自家用ジェットで時間が買えるよ。あのね、多分それ移動時間とかの短縮の話でしょ。そういう意味じゃないんだよ、時間って。濃密な時間とか、コアな時間って言えばいいのかな。金持ちでも忙しかったら意味ないしね。いや、忙しくてもいいんだよ。ただやりたいことやってるかだよ。多分ね、それ株にいいとだんだん分かってくると思うよ。30過ぎたら同意見になると思う。多分、それはね、年齢の問題なんだよ。例えばなんだけど、俺生活保護者だったじゃん。あ、堀木さん、ありがとう。面白かったらフォローしてね。娘の散歩行ってらっしゃい。例えばなんだけど、これ本音ね。例えば、じゃあ、俺生活保護者でした。自由に使えるお金が3万円しかなかったのよ。お小遣、あ、3万円もない。1万円だ。1万円しかなかったんだけど、例えば今、こう、蓋開けてみたら、こうやってお金が入ってるわけよ、財布の中に。こうやって財布の中にお金が入ってると。で、調子いい時だと今、5、60万入ってんの、財布の中に。で、これ以外に、Google と、YouTube の広告料とか、あと通帳の中に入ってたりするわけじゃん。で、極端な話、買いたいもの買えるようになったんだよ。食いたいもの食えるようになったんだよ。だけどね、不思議なことに、そこ、買い物に行っても買いたいものがないの。本当に。だからね、金じゃないよ。本当に。それよりも、放送やってた方が楽しいし、捨て頃です。ね、ああやってステージに立つ機会って金じゃ買えないんだよ。お金持ちで出たいって言っても、金が持ってたら出れるわけじゃないのよ、捨て頃とか。だから、なんつうんだろう。俺の場合はなんだけど、お金とかよりも、多分ね、自己承認の欲求みたいなのが強くて、目立ったりとか、なんつうんだろう。みんなにチヤホヤされてた方がお金より価値が高いんだよ。で、それってお金が買えないんだよね。キャリアを積んでいったりとか、信用とかを積み上げていかないといけないから、だからなんだろう。俺は、金っていうのはあくまで結果だと思ってるよ。何かをやって見えやすい形の最終的に残るものだと思ってる。シュクリームさん、セゴロどうだった？楽しかったよ。楽しかったけど負けちゃった。ちょっと勝てたら最高だったんだけどね。金より健康が欲しい。あのね、なんだろうな。マズローの5段階欲求説っていうのを見るとわかると思うよ。マズローの5段階欲求説で検索してみて。で、お金の欲求っていうのは生存の欲求っていう一番低い欲求なの。で、生存の欲求を満たさないと次の欲求に行かないの。で、俺は5段階目の自己実現の欲求が強いんだよ。ありがとう、シュークリーム。キャリア、経験はお金。そう。だからそういうものに価値を見出すようになってきたね、俺は。鶴さんこんにちは。たくみさんこんにちは。こんな感じかな。だから金だけあっても、正直言うとお金持ってる人知り合いにいっぱいいるんだよ。だけどね、お金があったら幸せだとは俺は思ってない、正直言うと。すごい金持ちいっぱい知り合いにいるもん。だけど、その中でもいい生き方してたりとか、自己満足してる人もいれば自己満足してない人もいるの。えさん、こんにちは。2回目。ありがとう。来てくれて。もしよかったらフォローしてください。楽しんでて。成長。いや、俺、子供の頃からあんま変わってない、正直。ただ、10代の頃は正直言うと、金が全てを変えるっていう意見だったの。要は、さっき株ニートみたいな寄りだったの。だから、すごい共感できるの。金があったら何でもできるって思ってた。年重ねてくれば分かってくるよ。例えば、株ニートね、俺、正直言うと、多分ね、お前ほら株とか FX とかやってるじゃん。で、金にも困らなくなると思うけど、30過ぎた時虚しさが急に来ると思うよ。友達が欲しいとか恋人が欲しいとか、なんつうんだろう。そういうね、絶望感みたいなのが急に来ると思うの。なんか金は持ってるんだけど、どうしたらいいんだろうっていう風になると思う、正直。いくら出してもやりたいことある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 。で、金で買えることもあるんだけど、俺の場合、お金よりも、変な話なんだけど、俺が何かやりたいと思って、それを見てる何百、1万人ぐらいのリスナーさんの中で、それ面白いから投資してやるよって言われちゃうのよ。だから金がハードルじゃないの。例えば、何か欲しい。で、これを買うとこういうふうに面白いことが起こる。だから放送で見せたいって言うと、じゃあ、それ経費で、支援してあげるよって言われちゃうから。だからね、金よりもすごい強いツール。ツールって言ったら変だけど、金よりも重要なものを俺は手に入れる。それは仲間なんだよね。だから、俺、ワンピースのルフィってすごい正しいことを言ってて、
俺ワンピースのルフィが言ってるシーンですごい好きなシーンが、俺は料理作れねえ、剣術も作れねえ、航海術も持ってねえ、何もできねえっていうシーンがあるんだけど、まさにそれだと思ってて、ルフィってお金の管理できないんだよ。うん。ルフィって全くお金の管理できないんだけど、その一個だけ手に入れられるんだよね。で、ルフィって一個を手に入れて全部を手に入れることができる男だと思ってるから。ちなみに初見の時は川越にいましたわ、どうぞ。ああ、そうだった。解放とコラボしてた時だね。うん。金は天下の回り物。あのね、優秀な人間とかに勝手に回ってくるもんだと思ってる。俺は金は。長い目で見たらね。長い目で見たら、行く人に行ってる。ただ、その3年とか4年とか短い期間じゃ無理なんだよ。もっともっと、その10年とか20年とか。俺が信じてるのは、40代以降って、生き方が顔に出ると思ってるの。なんか顔を見ると貧乏そうな顔してたりとか、仕事できなさそうな顔してたりとか。で、40歳以上で仕事できる顔してるやつって間違いなく仕事できて結果残してるんだよ。だからね、年寄りとかもそうだと思ってて、目とか顔とかって、生き様が出るよ。で、それってやっぱりね、経験値なんだよ。いつまで経っても中学生みたいな甘い考えしてる人ってやっぱ中学生みたいな顔してるんだよ。めっちゃ笑ったよね。うん、だから感性も金じゃ買えないよね。感性とかね。そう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 、みんなそうでしょ。40代とか30代とかになってくるとだんだん顔つきとその生き方が一致してくるんだよね。立ち振る舞いとか、そう、店員さんに対する態度とか、そう、あとも、まあ物とかでもそうだよね。センスとかが出るし。お疲れ。うん、カッチンありがとう。そうだから、なんだろう、俺は別に普通に稼げると思ってるから、自分がそれでいいかなと思ってて、このなんかビル・ゲイツを超えたいとかそういうのはない、正直。配信で稼ぎたいね。配信でとことん稼ぎたい。で、なんか次の世代の配信やると夢があるっていうのを見せたいね。あ、配信ってこんな世界なんだって、こんな冴えないおっさんをスーパースターに変えちゃうんだって思った。夢があるじゃん。だから配信、次の世代にバトンタッチだよ。こう配信文化みたいなもの。バガープレゼントありがとう。それは別に、多分ね、10年後20年後って配信よりも面白いツールが出てくるんだよ。多分 VR でさ、もっともっとすごくなるんだけど、俺ブログも別に YouTuber もあんま基本は変わってないと思ってんの。うん、面白いコンテンツをどんどん作っていける人だと思ってるから。頭は良くないよ俺。バガープレゼントありがとう。アイテムありがとう。だから、なんて言うんだろう。なんて言えばいいのかな。なんか自由人っていうかさ、そのネットの中でやりたいことを表現していったら、食えていける人って昔からいるんだけど、そういう存在になりたいかな。なんかネットの可能性に欠けてる人っていうか。捨て頃終わったら配信者減った気がする。いや、配信者減ってないよ。全然。リスナーさんも別に普段通り200人前後、250人から150人ぐらいの幅でうちは推移してるから、あんまりその捨て頃バブルみたいなものはあんま影響ない、むしろ一回落ち着いた感じだよね。捨て頃で新しいリスナーさんも多少増えたけど、みんなほどあんま影響はないかもしれない。通常通りの放送に戻った感じがする。俺 B 型、血液型は。でも血液型占いは俺は根拠がないと思ってるから。でも、なんて言うんだろう。お金は掴みたいんだよね。なんでかっていうと、お金のいいところっていうのは、いくら稼いでるかってもう一発で分かっちゃうの。例えば、配信者ですって言っても一般の人には伝わらないのよ。今、現時点では。配信で飯食ってますって言っても、おーみたいな。YouTuber? みたいな。ただ、わかりやすいのが、いくらぐらい稼いでんの?って正直ぶっちゃけって言った時に、いや、年収1億ですって言ったら、どの世界でもすごいってなるのよ。野球選手だろうが、ボクサーだろうが、上場企業だろうが、アルバイトであろうが、個人事業であろうが、どの世界でも、どんな世界でも、どれくらい稼いでるんですか?まあ、1億円ぐらいですね。で、もう、あ、この人すごい人なんだって一発でわかるじゃん。その肩書きが欲しいのよ、俺は。あ、この人一流なんだっていう。俺は配信向いてると思う。もう天職だと思ってる、自分で。
だから、まあ、結果を残すっていう意味で、そのお金を何に使いたいとかいうよりも、その、なんつうの、もう分かりやすく、あ、この人、稼いでる人で、結果残してる人なんだっていうライセンスが欲しいの。うん。個人事業は融資はないよ。うん。ほぼないよ。うん。ないないない。それはもう、この世界選んでるからしょうがないもん。事業家ではないから、担保になるものがないもん。ヒカキンレベル、あんまり俺はヒカキンには憧れてないんだよね、正直言うと。ヒカキンは仕事をしてる感じがする。なんでかっていうと、言いたいことを言ってるっていうわけじゃなくて、マーケット、あいつ頭いいんだよ。ヒカキンってめちゃめちゃ。で、マーケットの選択とか、その YouTube どの層が見てるとか全部わかってるの。だから無難なこと言ってるじゃん。だから俺ヒカキンよく研究してるんだけど、すごい上手いのよ。じゃんけんぽいとかも。あれ仕掛けがあって。いろんな仕掛けが盛りだくさんで、何が上手いっていうと、ヒカキンのレビューって全部高得点なんだよ。ヒカキンがディスってる商品ってあんまないんだよね。だからそれは視聴者が嫌な思いするの分かってるからとかさ。頭切れる？全然頭切れないよ。喋りたいこと喋ってるだけよ。和道テレビ局。もうテレビ局っていうか、それはね、なんつうんだろうな。コンテンツホルダーが一番強くなるのよ。昔だと芸能人とかタレントとかが、テレビ局っていうのがあって制作があったじゃん。だから、例えば昔だったら新聞っていうのが一番力持ってた。ラジオ局が持ってた。テレビが持ってたってなるけど、インターネットは何を壊したかっていうと、このタレントさんが発信元になるから、この局がいらなくなるのよ。そう。で、俺はね、これからの時代っていうのは、ピンで動画編集やって、ピンで YouTuber やるっていうよりも、3人4人とかで、カメラマン、編集者、演者っていう、少数のチームで奥稼ぐようになると思ってるよ。ヒカキンはビジネスマンとして優秀だと思ってる、俺は。ワド、こないだはプレッシャーの中よく頑張った。いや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 、プレッシャーはなかった、正直言うと、第3。俺は、まあ、動画よく見てもらえばわかると思うんだけど、緊張全くしてないの。むしろ体ホックホクで絶好調だったの。なんで試合ゴング鳴って動けなかったかっていうと、たった一人の目の前の男にビビったんですよ。プレッシャーを感じたのは青山からの。実はリスナーさんは味方についてたの、俺の。声援を味方につけてたの。俺がビビったのはたった一人の青山って男にプレッシャーを感じた。それが面白かった。こんなにプレッシャーかかるのかっていう。だからゴング鳴った瞬間に硬くなったよね。正直ね、場の空気とか舞台慣れとかはしてたと思うよ。全然動けてたと思う。足も、体も。猫飯行ってらっしゃい。この形で儲けられるのはヒカキンとかそこらだから違う形で多く稼ぎたいなら和道さんが新しいじゃん。いや、俺はそんなことないと思ってる。このパイはでかくなってると思ってる。っていうのも、YouTube ライブの投げ銭って 100% なんだよ。例えば、YouTube ライブがね、俺はメインストリームになってると思ってる。なぜテルちゃんに対戦相手がテルが俺のことを指名したの。俺が決めたわけじゃない。お、ありがとう、いらっしゃい。一部の YouTuber はそういう体制取ってる。編集カメラ、演者で。多分ね、そういう体制が主流になると思うよ。な、自分でチームを持つっていうか、チームで役割分担するっていう。極悪キューピーさんいらっしゃい。お疲れ様です。すごいね、極悪キューピーって。昨日ね、悪魔のキューピーがね、フォローしてくれたよ。久々会って嬉しかった。キューピー久しぶりーっつって。キューピーとはもう長いから。戻ってきてくれて嬉しい。いなくなっちゃった配信者が戻ってくるとやっぱ嬉しいよ。古いからさ、もう同期の人とか、俺より売れた人なんて5万といたんだよ。でもみんな才能ある人辞めちゃったよ。だから、嬉しいよね。ずーっとやめないで続けてたからさ。だから、なんだろう。ファンを見つけるだけだよね。ただ単にファンを見つけていくっていうか。ゆうちゃんいらっしゃい。でも、ヒカキンとか有名どころが YouTube ライブ今やってるから、ふわっち、キャスミンは、奥難しくないですか？いや、違う違う。あ？なんで消すの？あ、超兄貴か。俺超兄貴のコタハン好きだったから戻してほしいな。なんか人の二番煎じみたいなのは俺好きじゃなくて。それってさ、誰かのコンテンツに依存してるから、俺超兄貴っていうの良かったよ。うん。あ、いいよいいよ。クソカスカオス。全然いいよ。なんだろうとか思って。嬉しかったのにな。
いい試合だった。チャンピモアドも本当にかっこよかった。いやいや、そんなことないよ。ありがとう、牛若さん、フォロー。でもね、俺は何気にね、練習風景見る？セブンさんとマススパーリングやってるんだけど、その時の方が体が切れてたの。要は、試合本番に体が硬くなっちゃったのよ。いや、億稼ぐプランとかないです。俺は決めてるだけ。っていうのも、生活保護だった頃に、全く1円も稼げてないの、放送。始めた時から俺、配信でプロになる、飯を食うって言ってたけど、プランなかったけども、達成できたのよ。で、今まで店を持つとか経営者になるとか全部プランなしで達成できての、一番大事なのはビジョンなのね。プランとか計画じゃないのよ。俺はなるって決めることさえしてれば、時間がかかっても絶対なれるのよ。キュービーさんにいただいたんだ。そっかそっか。だからプランっていうのはいらないよ。経営じゃないから。こんな感じだったんだよね。体が切れてるんだよ。で、ちゃんとデンプシーロールも約束通り出そうと思って練習してる。ほら、デンプシーロールやってるでしょ。 この時体が切れてたから、このノリでやりたかったけどね、本番も出ないよね。いや、勝敗にはやっぱ勝ちたかったっすよ。すごい体切れてたよ。いや、デンプシーロールやったらウケるかなと思って、客が湧くかなと思って練習してたんだよ。デンプシー出そうぜって言われて。で、セブンさんが軽くやろうよって言ってくれて、誰もいない観客席でいいでしょ。セブンさんのセコンドの人いるけど、緊張はしなかったかな。緊張は全然しなかった。いや、湧くじゃん。面白いじゃん。そういうネタみたいなものぶっこんだら。セブンさん、肩が綺麗だから、ほんと強いよ。経験者って感じがした。蹴りが特にやっぱ綺麗だよね。あの蹴りはえげつないと思うよ。こんな感じだったね。練習からかっこいい和道さんたくさん見させていただきました。え、さつきちゃんいたの？あ、練習ね。はいはい、普段のね。普段の練習か。もっとね、観客を沸かせたかったけどね、ダメだったね。残念だったけど。金映えはセブン、ホビットって煽ってたけど、そうでもなかった。いや、まあネタでしょ。金梅さんなりの盛り上げ方なんでしょう。バンテージは問題が話題になってるけど、ワドさんバンテージも、俺巻いてたよ。巻いてた巻いてた。だって試合会場入るときバンテージチェックでちゃんと巻いてるの。巻いてなかった人いるの？配信でね。はいはい。ヒカル頑張ったけど、なんでセブンさん負けたの？いや、ヒカルくんは気持ちで勝った。もっと強いんだよ、ヒカルくんって。ただ気持ちが前に出てて、すごかった。もうあれがまさに気持ちが前に出るっていうことなんだと思って。ヒカルくん超かっこよかったよ。技術では全然セブンさんだと思うけど、要はプレッシャーかけまくったから手が出せないんだよ、あれ。だからもう玉砕覚悟っていうか、もう関係ねえっていうのが前面に出てて、すごいかっこよかった。湧き締める和道の次第だけど、湧き締める和道の次第だけど、パンチダメ？何の話？セブンさんがダメだって聞いたから巻いてなかったらしい。バンテージ巻くってもう楽屋で話してたよ。全員巻いてたと思ったけど、セブンさん巻いてなかったんだ。セブンさんとかみんな交えて飲み会とか見たかった。あ、いや、やるよ。多分23日にそれがあると思うよ。あ、でもね、セブンさん、名古屋か。名古屋だからセブンさんいないけど。セコンドのアドバイスが完璧だったんだろうね。いやいやいや、バンテージ巻くよ。言われてない、言われてない。それは嘘だよ。俺だって、和田レフェリーから聞いてるし、ちゃんと契約書に書いてあるもん。バンテージは巻きなさいって。じゃないと拳痛めるし、プロのリングでもバンテージは絶対巻くもん。みんな巻いてたよ。手首だけなんて絶対言われない。試合の後はすぐ帰ったかな、俺は。ミーコさん。飯食ったけどね。深夜っちの検証枠でやってた。
いや、巻いてたよ。うん。いや、頑張ったかっつうか。うん。2試合はもうすごい。すごい。ありえないぐらいすごい。きっつい。3分3ラウンドでももう拷問だもん。普通の人ゲロ吐くよ。3分3ラウンドも拷問なのに、それを2試合っていうのはもう異常。本当に異常。頭おかしいレベルだよ。プロじゃねえんだから。1分1ラウンド戦えないよ。うん。こういうの見て改めて思うのは、口だけの人多すぎてびっくりした。実際どれだけしんどいか知らずに。まあまあ、そういう世界だから。でも、居酒屋とかもそんなもんでしょ。知りもしないのにさ、野球選手を愚痴ったりとか、プロの格闘家愚痴ったりとか、いろんな人の悪口じゃん。だから見る目がある人ってほんと一部なんだよ。そうだね、だいぶ痩せたかな。だいぶ体重戻ってきてふっくらしてきたけど、3ヶ月間走り込んだしね、トレーニングもちゃんとやったから体はやっぱり変わったよね。筋肉の量が全然違う。こう肩周りの筋肉とか、この辺がすごい、ついたね。T シャツがだから似合うようになったよね。昔お腹がボーンって出てたけど、この辺で止まる？チェストっていうの。だからやっぱ体鍛えるとかっこよく服着れるなと思って。それはすごい、やっぱ。それはすごい、やっぱ良かったね。体が変わったっていうの。あと肩こりとかもなくなったし、血行も良くなったし、食生活も変わったもん。それは、続けたいなと思ったけど。今のスタイル、もうちょっと絞りたいかな。腹筋割ってちょっといい体になってみたい。ヒカルくんみたいな体。セブンさんとか。痩せるとまあ若返るよね。やっぱ気持ちも若くなるしね。水がうまいんだよ。もうあの、ジュースとかがあんま飲めなくなってきてて。なんかその運動した後の水がめちゃめちゃうまいのね。2リッターぐらい飲むんだけど、1回の練習で。すごい美味しいよ。お水が。水以外飲めない。太りやすい人はね、筋肉つきやすい人。だからデブになりやすい人はね、筋肉つきやすい人なんだよ。だからボディービルダーって普段デブだから。で、一気に大会まで3ヶ月ぐらい絞り込むの。ギューって。で、薄皮。もう、薄皮に。だいたい体脂肪 3% ってこの世界なんだって。ここの手の甲っていうのが体脂肪 3% の世界。これ結構小顔なんだよね。水道水でも全然美味しいよ。2回目は負けた選手、リスナーとか予選するかなって言ってた。あーなんか聞いた。健康的になったよね。だからパフェとか食えなくなっちゃった。水美味しいよね。透き通る感じで、こうゆっくり体の中にジュワーって染みてくるみたいな。すごい美味しいよ。格闘技じゃなくてジム通ったらいいね。あ、ジムは無料で使えるから、俺。ティップネスが。ジムっていうか、でも格闘技。あ、元ボクサーなんすか。すげえ。3分長いですね。旅はね、23日と、あと、鮫島さんの企画と、FC2 ライブの公式にもしかしたら呼ばれるかもしれない。アベマか FC2 ライブかちょっとまだわかんないんだけど、公式の番組に呼ばれるかもしれないから、ちょっと見て、スケジュール合わせてる感じ、今。ダウンタウンのまっちゃんみたいな体になりたいとかいうのはないけど。あ、俺ね、お風呂上がり牛乳ダメなんだよね。俺の感想では3倍目ヒカルがもっと優れたファイターだった。それ、正解だと思う。3分3ラウンド余裕でこなした。あのね、ヒカルくんは無尽蔵のスタミナの。そこが超強い。本当にすごい。あのね、練習とかもね、全然息上がんないんだよ。本当にスタミナの化け物。やっぱあの、体鍛える仕事やってたからじゃん。ドカタ系でしょ、もともと。やっぱね、もう体ができてたんだよね。すごかった。一緒に練習もしたけど、何回もね、何回どころだね、10回以上やってるか。すごい、本当に。体力は本当ヒカルくんすごかった。俺も同意見、マルチディスプレイさんと。ただ、技術的なこと言ったらね、やっぱセブンさんの方が上だったと思うよ。ヒカルくんは気持ちで勝ってた。あんな本当だよね。毎日飲んでさ、毎日タバコ吸ってあの体力だよ。すごいよね。本番強いよ。だって、
なんだっけ、富士そば1位で富士山と上がった日も、前の日にうなちゃんまんと朝まで飲んでて寝ないで行ったらしいよ。それで富士山トップで登りきったんだよ。すごいよね、ほんと。心拍数が上がらないんだ。もうスポーツマン心臓なんだろうね。スポーツ心臓っていうの。いや、めちゃめちゃタフ。めちゃめちゃすごいよ。便所太郎の物販やりながら、ああ、そうだったんですか、中陣さん。すいません、ご挨拶できずに。ありがとうございました。お世話になりました。もしよかったらフォローしてください、中陣さん。ヒカルもテルチャンビンも今の生活もったいないと思う。そう？俺羨ましいと思うけど。普通にいいなって思うけどね。初見さん、ゆいやさんいらっしゃい。面白かったらフォローしてね。ステゴロ後も朝の7時ぐらい前飲んだ。いやー、すごいよね。技術？多分ね、ミノワマンさんは途中で来たの。だから試合当日のセブンさんしか知らないのよ。だからね、俺はそんなことないと思う。その練習風景見てるから。ハートが異常に強かった。大人になって必要なのは体力じゃなくて頭脳ですよね。そんなことないんじゃないかな。職種によるんじゃない？それは。職種によるっていうか。ヒカル君の場合はエンジンがいいと思う。まあ、ヒカル君かっこよかったな。俺もう本当にファンの気持ちだったもん。なんかその配信者としての仲間っていうよりもファンとして好きになった。リスナーとして。あれはもうかっこよかった。超体力はあった方がいいと思うよ。いや、メンタル大事だよ。心ってほんと大事。いくら技術があっても、パンチ力があっても、やっぱり心がないとダメなんだよね。心だよ、心。心技体の順番だよね、やっぱ。メンタル、技術、テクニック、フィジカル。心だよ、心。素晴らしいよね。あぬんぬきありがとう。風船ありがとう。俺はそのパターンだと思うよ。もう気持ち負けしたパターンだと思ってる。あの判定負けは。まさに、その気持ちがダメダメだった。かっこよかったよね。本番強いといいよね、男は。本番強い男はかっこいいよ。見せてくれたよね。セブンさん、前に出てくるヒカル君の目がギラギラして気持ちがないだ。いや、そうなんだよ。あのね、格闘技やってると分かるんだけど、嫌な目をしてくるやつっているんだよ。プレッシャー、すごい体力の減りが早いの。すごい体力減るんだよ。あの目は嫌だよ。リオリオすごかったね。プロだったよね、やっぱ。モモナナの後に出たのが良かったね。その、ちゃんとやってる人とね、雑談出身の人の歌唱力の違いがわかるっていう。どうなんだろう。ね、名乗りどんどん上げてる人がいるから。ね、俺は第2回も面白くなると思うけど。いやー、あれは、俺は桃七出てくれてよかったと思うよ。桃七が出て、リオリオの素晴らしさがね、よかったよ。際どかったと思いますよ。際どかった。初見さん、よろしく、もこさん。もし面白かったらフォローしていってください。ワードです。よろしくお願いします。南無法蓮華経を唱えてみて、精神的にいいから。俺はね、ブディストだから、仏教者だから、仏教者ではないんだけど、
仏教者崇拝してるから、あんまりお経は唱えないようにしてる。タイさん、ありがとね。まあまあまあ、いい企画だったよね、やっぱ。なんだかんだ言って盛り上がったよね。フォローありがとう、もこさん。フォローありがとう。フォローした？本当に。通知が来ないけど。フォローしたら通知ピコンってなるんだけど。バグかな？バグってんのかな。お知らせ来ないね。バグだね。ねえ、誰も損してない。みんな面白かったね。三方よしだったよ。お客さんもいいし。お客さんも喜んだ。イベンターも喜んだ。出演者も喜んだ。全員勝ったよね。金梅さんもナイスガッツだよね。創価学会入れる？創価学会には僕入ってないです。はい。CT やば、便所が予定外の延長料金。いいじゃん、100万以上稼いだんだから。6万ぐらい大したことねえよ。テルチャンピンいっぱいいっぱいだった。じゃあ多分ね、スタミナ切れ起こしたんだと思うよ。テルは。練習してなかったから、試合初めてでしょ？ 3 分3ラウンド初めてだから、戦えると思ってたんだよ、テルは。体力、すごいあるから。だけど、プレッシャーで、体力が減るっていうのを初めて感じたんだと思うよ。だから、スタミナ切れ先に起こしたのはテルだったよね。それはもう動画見てわかるし、リングの上でも感じた。あ、こいつ、スタミナ切れたなと思って、足もぶっ壊れたし。いや、スタンディングダウンはね、多分ね、もっと攻めないと無理だった。手数が少なすぎる。3倍ぐらい出さないとダメ。そうそう、マウスピースつけるのとか、そういう経験がなかったんだよ。俺はマウスピースつけて練習してたし、なんだろう、スパーでさ、3分3ラウンドやってたから、わかった。あ、プリンちゃんいらっしゃい。ニャンコロリンなんだ、こっちは。どうもどうも。来てくれてありがとう。バガありがとう、ヘタレモンスターさん。バガありがとう。何教？俺はね、お経は唱えないっす。マンダラも唱えないっす。はは、最強。浅井さんね、面白いよね。あ、フォローありがとう。フォローありがとう。しよっかな。なんか今日山手線一周やろうかなとかいろいろ考えてんだよね。燃え尽き症候群。アニメは何見るの？ YouTube で昨日シンゴジラ見てたかな。シンゴジラ見てて、アニメじゃないけど、エヴァンゲリオンが好きですね、僕は。スポーツクラブの体験でスタジオでボクササイズやったことあるけど、途中で苦しくなりやめた。すごい辛いよね、3分3ラウンド。吐くよ。吐く。
多分ね、普通の運動してない人だったら、3分間フルで、シャドーボクシングやってるだけでね、多分ゲロ吐くと思うよ。ちゃんと本気でやってたらね。あと、グローブつけてやると腕が上がんなくなってくるよね。ジャブが打てなくなってくる。格闘技やってる人だったら多分わかると思うよ、それは。最初ね。もうちょっとやりたかったよな。もうどっちかが倒れるまでやりたかった、青山とは。音数もでかかったから体力の消耗半端ない。体感的に言うと、ペットボトルあるじゃん、500の。これをずっとこうやってる感じに近いかも。体感的にね、こんな重くないんだけど、これを握ってシャドウやる感じに近いかもね、後半は。ギブアップした。フォローありがとう、中地さん。フォローありがとうございます。これからもよろしくお願いします。相談聞いてもらってもいいよ。もしよかったら、凸待ちは常にしてるから、俺の LINE プロフィールページに LINE の URL あるから、 LINE にメッセージくれたら電話でも相談いいよ。おちびはだつ、エヴァンゲリオン VR、ザ魂のザ、これ行くしか。VR 出てんの、エヴァンゲリオンで。すごいね。格闘技の見方？いや、なんか深くなったかな。なんかこう、よくわからなかったシーンとかが、よく理解できるようになったし、初めの一歩とか読むときに臨場感が出る。チアノーゼとかさ、よく言ってるじゃん。体力切れだとかさ、鴨川会長とかが言うじゃん。あれの辛さが身をもってわかるから、読んでてこう、わあ、これは辛いとかさ、フリッカージャブとか、軌道がわからないとか、よくわかんないじゃん。読んでて、ああ、そうなんだろうな、とか思うけど、俺、ドルさんにフリッカーもらってるから、下からパンチ突き上げられる、嫌さとかがわかるから。そんな感じ。エヴァ信者だけど、派生物はどう思う？まあ、全部見るし、好きだけど。配信のことなんですが、住所公開してますが、匿名で送れますか？物を送られてくるかどうかってこと？ケンピョンが配信をやってて、住所を公開してるけど、匿名で送れるか。匿名で送れるか、受け取れるかってことかな？できるんじゃないの？配信者がよくやってるのは、郵便局に局宛てって言って、郵便局に置いておいてもらって、その郵便局に取りに行くっていうのをよく旅配信者とか使ってるけど。エヴァンゲリオンは聖書含まれてて奥深い。違うよ。ニャンコロリンね、この聖書ってあるでしょ。これのことをエヴァンゲリオンって言うんだよ。福音書のことをエヴァンゲリオンって言うの。だから、もともとエヴァンゲリオンっていうタイトルは、新しい聖書ですよっていう意味なのよ。物語自体が聖書なんだよっていう意味なの。福音って意味なのね、エヴァンゲリオン。だからその聖書を配る宣教師のことをエヴァンジェリストって言うんだよ。まあ受け取れるんじゃないかな。それは俺に聞くよりも郵便局とかに聞いた方がいいと思うけど。受け取ってる人もいると思うよ。そう。だから、キリスト教圏内で受けなかったの。アジアではアニメ受けたけど、クリスチャンとかがあんま見なかったのはそこなんだよね。そう、エヴァンジェリスト。エヴァンジェリストね。そう、福音って意味なの、エヴァンゲリオンって。だから福音で検索してごらん。だから、アニメの主題歌の、少年よ神話になれって終わるでしょ。エヴァンゲリオンの庵野とか宮崎駿って歌の中にも映画のエンディングを歌うのね。挿入歌とかエンディング、テーマソングの中に全部物語詰め込むので有名なんだけど、あれは、シンジ君とアスカがアダムとイブになるよっていう話なの。要は、創世記の話を書いてんの。新しい創世記。ヘバンジェリコって言うんだ。そう、福音って意味ね。アダムとイブの創世記。
アダムとイブの創世記じゃなくて、聖書でいう創世記を書いてる。聖書の世界観を、要は庵野なりに新しい宗教を作ったんだよ。聖書を読むとエヴァンゲリオンの世界観をよく理解できて面白いよ。初っ端の映画の最後でアスカとシンジが浜辺で出会う。ん？初っ端の？アスカの映画の最後、シンジとアスカが浜辺で出会う。あれはだからそのアダムとイブ、要はその世界を一回収束させるじゃん。要はアルマゲドンを起こすんだよ。最終戦争を起こすんだけど、人類が滅んだ後にそのシンジ君が先に転生するわけじゃん。でシンジ君がアダムなんだけど、その呼び出すんだよ。で綾波レイを本当は呼び出そうとしてたんだけど、アスカが呼び出されちゃうでしょ。だから、そのアスカっていうのは、そう、包帯を巻いて出てくるの。あの、映画の客、状態だと包帯巻いてないはずなの。包帯を巻いて眼帯をつけたアスカが出てくる。で、なんでアスカが呼ばれたのか。で、本人はレイを呼びたかったのに、なんでアスカ呼ばれたのかっていうと、シンジ君の子供を身ごもってたからの。もうその時すでに。だから殺そうとするんだよ。お前じゃないっていう。だから現在だよね、ある意味。聖書読んだから、ここはあれかな、とかわかるよね。わかるわかる。うん。司会文書外転とかさ。司会文書とか今、ウェブで読めるじゃん。最近発見されて。最近のドレさんの花火すごい。あ、そうなんだ。まあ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 。うん。ドレさん今、マンスリーどれくらいなんだろう。ドレさん。おー、すごい !58 万ポイントだって。すげーな。やばいね。ドレバブルだね。稼いでるよ。配信者は稼いだ方がいいよ。配信の幅広がるもん。病院でシンジのシコシコシーンが伏線。いや違う、その前に身ごもってる。もうアニメ版の状態でつわり起こしてるシーンがあるから。子供なんていらないのに、つって、おえ、つって、トイレで。で、それで精神崩壊するんだよ。シンジのシコシコシーンは、シンジ君は気づいてないの、それに。もうだから、だいぶ前にパコってる。そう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 。アスカンちゃんとあるよね。ネルフのさ、洗面台のところで、おえーってやってて、子供なんていらないのに。シーンがちゃんと描かれてるよ。その後、おかしくなる。アシスト?俺は全然別にアシストしてないよ。ドルさんが自分の実力で上がっていっただけだよ。俺別にあんま閲覧とかにこだわりないもん、正直。閲覧こだわりあるけど、なんだろう、ファンが増えることの方が重要だと思ってる。なんか瞬間風速にあんまこだわらなくなって、すごい遠い未来を目指してるよ。理想系、自分の。要は10万人のファンができるっていう状態が理想系だから、瞬間風速とか、ところどころで湧くじゃん。面白い配信やってれば。初見さん、リッキーさんいらっしゃい。もしよかったらフォローしてください。ありがとう、フォロー。ありがとうね。なんかフォローの通知、あ、来た。リッキーさんありがとう。今来たよ、通知が。なんか、今日ちょっと遅れてるんだよね。ふわっちのサーバーあんま良くないのかな。なんかね、結局、アシストだろうが、コラボだろうが、なんだろうが一緒なんだけど、面白い人にリスナーがつくっていうのはもう普遍的なんだよ。だから、リスナー取られたとか言ってる配信者がおかしいの。会う人の、自分に合ってる人のところに行くっていうのが正解じゃん。面白い、自分が面白いと思うところを見るのが普通だから、リスナーさんは。だから、なんだろう。なんか誰リスナーとかこだわらないで、
面白いところにじゅんぐりじゅんぐり回っていくのはいいことなんだよ。別に俺ドルさんとね、絡んだ時に、あ、また和道だって呼んでもらえるわけじゃん。アプリの方が調子悪い。だよね、今日なんか変だよね、ちょっと。今日ちょっとなんか、不発が全体的に調子悪そうな気がする。なんか、バグが起こってんのかな。ちょっとお水入れてくるね。はい、ただいま。VCOS に Windows 7使っているんであれば、Windows アップデートした方が思います。俺、Windows 10だよ。俺、Windows 10。タイマー。昨日からマッサージとストレッチを始めたんだけど、カッチカチだね。特にすねがもうカッチカチで、ちょっと足が曲がらないのね。ゆっくりゆっくりほぐしていくって感じかな。足首とね、すねが曲がんなくて、太ももの裏はよく揉んだ。これから伸ばしていく作業だね、足を。カッチカチ足が、左足だけ。曲がらない。それが辛くて辛くて。はい、どうもどうも、ホームラン級のバカ野郎、挨拶ありがとう。
ダイエット始めるのに筋トレだったら何をしたらいいですか？筋トレはね、多分ドレさんに教わった方がいいと思うけど、よく言われてるのがビッグスリーだっけ？太い筋肉を育てるっていうのが大事らしいのね。すぐ増えるから。で、体を見てもらったらわかるんだけど、一番太い筋肉ってどこかっていうと、太もも。太ももって全部筋肉の塊じゃん。だから太ももとかお尻っていうのはでかくなりやすいんだって。で、あと大胸筋とか、なんだっけ、ビッグスリーってどこだっけ？太ももと、背筋だっけ？その3つを鍛えるっていうのは基本らしいよ。ダイエットを、でもダイエットをする、要は、絞りたいってことでしょ。何がいいんだろう。有酸素運動がいいんじゃん。俺よりもドレさんに聞いた方がいいよ。背筋か。足と背筋じゃなんだっけ、足と背筋となんだ。あともう一個あるよ。みんな腕を鍛えようっつうんだよね。足はすぐ太くなるよ。もも。大胸筋、足と背筋と大胸筋か。要はスクワットみたいな筋トレと、これと、この、なんつうんだっけ、こうやってやるやつ。これと、あと、チェストプレスか。これか。これね。この3つをやって、あとはまあ、やってくうちに部分部分でやってくるな。カットを出したりとか、腕のね、腹筋を割りたいとか。俺は全然体鍛えるのは全然わかんないから、俺に聞かない方がいいと思った。で、ダイエットするんだったら、痩せたいんだったら、俺は、っていうかね、日本人は体重にこだわりすぎだと思ってて、体重ってあんま関係ないよね、スタイルに。それよりも、バランスのいい体作る体脂肪とか筋量とか、そういうの見た方がいいと思う。なんか体重何キロに落とすってあんまり意味がないっていうのがよく分かった今回で。そう、骨格とかさ、その身長とかバラバラだから、自分の作りたいスタイルを作るのが一番いいと思うけど。こんにちは、いらっしゃい。わたつ木村清拓さん、いらっしゃい。体重ってただの重さだから、脂肪が何パーセント、筋肉の量、骨密度が何パーセントって分かってないで言ってるから、体重はなんかざっくりすぎる。俺もだから70キロ以下に落とそうと思ってたけど、筋量が増えて76キロでよかったもん。脂肪がちょっと多すぎだけどね。だんだん分かってきたよ。筋肉の量を上げるのが一番いい。脂肪を落として。多分みんなが指してるダイエットって脂肪を落としたいってことなんだよ。セコロかっこよかった。ごめんね、負けちゃったけどね。ありがとう。ハート5個ありがとう。初見さんいらっしゃい、マナトさん。もしよかったらフォローしてください。よろしくお願いします。ハートありがとう。フォローありがとう、マナトさん。ありがとうございます。よろしく、これからも。よろしくね。
バーガー10個ありがとう。ありがとうございます。ドレさんにあの肩に手を伸ばしてる写真のこと言ったら本当に物販のことしか言ってないって言ってたでしょ。嘘ついてなかったでしょ。あのかっこいい写真これでしょ。なわど物販さ10万円かけたんだけどライター1個しか売れてないんだけどそんなもんかな。これからっすよドレさん、大丈夫、これからっすよ。10万円はでもやりすぎだと思いますよ。そっかわど配信会って厳しいなって。試合の話をしてるんじゃない、金の話をしてるの。これワドさんかっこいいっすね、ドレさん優しいっす、マジかっこいいっすねってヒカルくん見てるけど、ヒカルくん遠くから、いや男の友情っすねワドさん、ドレさんかっこいいっすマジで、やっちょやばいねあれかっこいいわマジでって言ってるけど、新野町も見てるけど、そりゃ金の話をしてる。金の物販売れない苦笑いの笑顔だからこれ。いい写真だよねこれ。リスナーさんいっぱい写真送ってくれて、いい写真いっぱいあるんだよねこういう、うん、いやどれつぶしじゃないでしょ、逆でしょ。美味しいネタを投下してるんだから。いやでもね10万円はやりすぎだと思うよさすがに。ポッと最近出てきて、ようやく出てきたんだから、一種類ぐらいでよかったんだよ。タオル。タオル 100枚もいらないね。タオルね、30枚ぐらい作るのが手頃なんだよ。なのにね、ステッカー4種類。なんか、なんだっけ、ライターとかね、作りすぎ。自分の客層を理解してないよ。俺だってステッカーね、やっとさばけるようになってきたんだもん。あ、そうそう。告知なんですけど、ステッカー、郵送販売開始しました。もし、郵便でステッカー欲しい人は、僕の LINE に、言ってもらえたら、ステッカーもう一種類あるんだけど、これともう一種類、二種類用意してるので、LINE いただけたら、郵送しますので、LINE ください。よろしくお願いします。郵送販売開始しました。もしねリアトツ行く時間がないとか地方の人で早くステッカー欲しい人は、ステッカー1枚1000円、俺はステッカー1枚1000円です。だいたいねギターに貼ったんだけどこんな感じかな、うん、こういう感じになります。はい、僕はギターに貼ってますね。よろしくお願いします。この2種類ね、この2種類、あ、売れてる売れてる、うん、大丈夫よのりとしさん、大丈夫よ、売れてます、安心してください、売れてますよ、はい、ステッカー販売だけでどれくらいいってるかな。ステッカー販売だけでだいたい目分量なんですけど、これくらい売れてます。どれさん見てる、ドレさん見てる？ドレさん、ドレさん見てる？これステッカー販売だけね。ドレさん、これが配信者だよ、ドレさん。ドレさん、これが配信者。うん。そう、これが人気ね、ドレさん。ドレさん見てる？うん。これが知名度。これがファン。これがファンの数、うん、はい、そう、これが格の違い。どうぞ閲覧5倍でも10倍でも稼いでください。うちにはファンがいっぱいいるので、うちには潤沢なお金モティがいっぱいいるので、はい。次の物販のね投資させていただくんで、まあでも今プラマイトントンぐらい、ようやくその原価率で言ったらね、ステッカー2種類作って、だいたい1個作るのに5万円ぐらいかかるから、それはもう回収できた、うん、だ次の物販作ります。ゆっくりゆっくりね。お前コメント欄荒らすなよ、バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前バットボタン押してんねん、もう。